タレントパーだったらもう入ってましたね。そうですよ。いけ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 、おお、まずどうすればいいんだよ。エンジョイパチンコライフ。はい、どうもマサです。今日は東京都王子駅徒歩すぐにございます呪楽通さんに来ております。もうね、毎月恒例でね、呪楽通さんゴールデンヘブンでお邪魔してるんですけども、今日はねマイナス600枚からのスタートでございます。もう前回はねバジリスク絆を打ってがっかりなね私の引きを見せつけてしまったので、今日こそはそんなことにならないように張り切って頑張りたいと思いますので、これから皆様には残り500枚からの大逆転劇お見せします。すいません。7の Go to Heaven。 よし、今日こそは逆転するぞ。ということで早速台の方を選んでいきたいと思います。よし、まずはじゃあスロットコーナーから見ていきましょう。そう、前回来た時はねバジリスクがすごく調子がね良さそうな台ばっかりで、今日も結構ついてるであります。42回と58回、すごいですね。ヘビンゴね、ビンゴ、スーパービンゴネオ。もうね、何度も言うんですけど、本当に今年スロットにセンスが、ね、なくて私。そう、今日はねちょっといつもよと変えて、スラクセイさんスロット打ってるんですけど、パチンコに行ってみようかな。ね、あ、そっか、ホットの剣、KO がね、入ったばっかですよね。で、後ろがガロ、ガロ、最大回転、ガロにしようかな。動画では結構勝率がいいんですよ、私、ガロ金色。よし、これにしようかな、決めた。で、今日のゴールデンヘブンはこちらのガロ金色になるで、逆転しようと思います。頑張ります。逆転できるように頑張りたいと思います。さあよし、そう、最初寝台の北斗の剣も空いてたから北斗の剣でもいいかなと思ったんですけど、残り500枚でしょ、潜伏があるのでちょっとね、潜伏で当たっちゃってね、えもう500枚使い切っちゃったよってなっちゃったらちょっと悲しいので、ガロかなって思いました。潜伏ないからね。そう、呪楽通さんね1年以上かな、もう Go to Heaven やってきて1回もね今までパチンコ打ったことなかったんですよ。結構ねマックスのコーナーはいつももう埋まってて、にぎわってる印象だったので、ちょっとね、今日はね、いつもの流れを変えてパチンコにしたので、呪楽通さんでのパチンコ実践第1回目、いいところは見せたいですよね。あー、セカドーし。
パターンですよ。高田4125玉目。青堀さん。暑いよ。あーでも微妙だな。どうだろう。からの。あ、ビジル。あ、3つ目。こっからが大事。あー、何も乗ってこないね。いよ。なんだ。対岸。対岸はダメだよ。せっかくケチさんが行ったのに。発展もしないだろうな。あ、穴大きいよ。入っちゃう入っちゃう。はあ、この大きさ飛び越えるのおかしいよ。だいたいね。ということは4250玉目。もうね、計算するのが大変でカップ出してもらってます。いやでもね、やっと演出がにぎやかになって威勢が良くなってきたので、きっとこれから楽しいことが起こるはず。そう信じよう。さあ、ありがとう。カンペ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 。4375玉目です。ありがとう。4500玉目。4625玉目。そういえば今ね、ガロね、夜中アニメやってますよね。そう、私もね、この間たまたまつけたらやってたんですけど、なんかツイッターとかでよくね回ってる、なんかあのガロのここの部分がひよこに見えるってやつ。もうね、あのツイッターのねリツイートのね、そのガロのここがひよこに見えるっていうやつ読んでから本当にひよこにしか見えなくて、今度皆さんも見てみてください。ということで4750玉目、中ちゃんに入れてその ST 中に2回当てれば逆転、そんなプランですね。そう、本当に私の最近の引きだとここまで投資がかさむともうね、スロットではね取り返せないと思っちゃうんですよ。スロットの引きが本当にもう最近いい加減すぎて。ってことで追加投資。大丈夫、絶対当てるから。4875玉目。はい、追加投資。5000玉目。一回もし、ここガロのリーチにも行ってないし、金色ガロのリーチにも行ってない。いやー、残りわずかだよ。これまた追加投資でございます。5125玉目です。なんかね、この面に入るとね、当たる気がしなくなるんですよね。超オカルトですけどね。追加投資5250玉目。じゃあ追加投資5375玉目。当てなきゃ、当てなきゃですよ。もう50、あ、変わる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 。これね、無事にこのバケツリレーできなきゃダメなんですけど、途中で落とす場合もあるの。あ、でも先読んでるからいけるかも。あ、オッケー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 。頑張れ。
で、ぜひともここの剣が赤以上になってくれれば嬉しいな。緑だ。よし。あ、乗ってきたよ。いいね。ありがとうございました。せい。お前が決め。もっかい、もっかい。あ、継続だ。よしよし。いいね、いいね。いいよ。一番上まで行ければね、もうやったれなんですけど。緑か。まあ、でも今日打ってて一番ワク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 パターンですね。もう当たった。この時の方にいたよ。はあ、上はなし。誰？あー、まだ希望はあるリーチ。でもちょっとあれだな、フェイスオブガロー出てこなかったしな。スイッ、あーもうダメ台無し。あれだね、もっと飛び出てきたりしたらちょっと可能性あったけどな。あ、これくらいだよ緑の。だけど、まあでも当たる可能性は低いな今ので。さあどうだ。あー残念。きっと最後の最後で、お前退屈だろみたいな感じで出てきてくれた感じすごい助かるさあ追加倒しラストです。これで当たらなきゃまずい。5500玉目終了です。ごめんなさい、何も当てられなかったです。反省。実戦終了です。ごめんなさい、残念ながら逆転することできませんでした。いやー、ガロ金色になれ、結構動画では久しぶりに打ったんですけど残念だったな。結構待ってたんですよ、最終的に22回転ぐらいしてたのかな。ねー、もう本当今日悔しいな。ちょっとまたね来月来ますので、その時またちょっとガツンとリベンジしたいと思います。今日は本当にすいませんでした。というわけで本日お邪魔しましたジュラック2さん、なんとねジュラックグループ全店に12月の上旬にエヴァンゲリオン9が導入予定となっておりますので、お近くにお住まいの方ぜひぜひ遊びに来てください。って感じでね、今日は初のジュラック2さんでのパチンコ実践だったんですけども、まあね、いいところ見せられなかったですよね今日はね。残念だからね、次回はねしっかりと逆転しようと思いますので、続きゴールドヘブン楽しみにしててください。それではまたね、マサでした。VTube はこんなに楽しい、人気パチンコパチスロ動画がいつでも見れる、人気ライターの来店情報もプッシュ通知で届く、 VTube ダウンロードしてね。えいえい。